東京電力は今月22日から燃料デブリの試験的な取り出しを始める予定でしたが、作業手順に誤りがあり中断しています。今日官邸で開かれた廃炉に関する関係閣僚会議の中で、岸田総理は作業の中断について重く受け止めているとした上で、緊張感を持って必要な対策に万全を尽くすよう東京電力に求めました。燃料デブリの取り出し作業の再開は再発防止策をまとめた上で来週以降となる見通しです。